性がおそらく蓮池薫さんだと思います。それで着いたのはチョンチキ。水面花での情報を全く知らないのか。情報も錯綜しておりますので、X っていう人がいたわけでしょ。そうそうそう、田中氏がずっとね、その前年からずっとコンタクトしておったわけですよね。ただその確信が持てなかった。でもだんだんとね、このルートは確かだなと、向こうの反応を見ていてね、でそういうふうに分かった。向こうもね、田中氏がその中枢につながっているかどうかというのを見てるわけですよ。でそれを確認できたのはね、首相同棲ですか、新聞の記事が出るでしょう。そこに田中氏が首相に会っているということはね、確認できるわけです。だから田中氏はわざわざね、田中氏首相のところに会いに行くと、それも分かるようにね、記者が分かるようにそういうことをしたんですよね。そういう細工を、うん、でそういう交渉をしている中でね、これは間違いないと、その拉致された人もいるということもほぼ確信を持ったわけ。それが何人いるかとか、そういうことについてはまだ分からなかった、うん、数人いそうだと、そういう確信を持ったわけね。ですからこれはね、何としても一人でもね、そういう人がいるんであれば、その人を救わなければいけない、そういう思いを持って小泉総理は訪朝したんですよ。お官邸にいたわけ、ね、情報をね、向こうからいつ来るかなというんで、まあ、待機しておったわけですよね。しばらくしたら向こうから紙が出てきたみたいなんですね。まあびっくりしたというかね、それは残念に思って、その瞬間にね、午後の会談でキム・ジョンイル氏がね、ごめんなさいと言ったわけですよね。でそのことはね、やっぱり相当重いものだというふうに思います。としたら、あの瞬間はね、やっぱり話を進めようと、前向きにという気持ちをね、当時持っていたんじゃないのかなと。5人帰ってきて、はい、そしてそれをね、返す返さないで、ね、本来ならば返さなきゃいけないんです。でまあ日本に滞在している間に返さないということになったんですよね。でまあそこのところでね、まあボタンの掛け違いみたいなことのスタート、最初はあったんじゃないのかなというふうに思いますけどね。拉致問題とね、核問題とは絡んじゃったわけでしょう、完全に、ですね。ですから拉致問題だけ解決したということでは、日本としてはそういうね、それはもう人道上の問題として切り分けて解決してほしいという気持ちありますよ。しかしそこのところをね、北朝鮮がどう思ってるかね、でそれから国際社会、特にアメリカがどう考えるかね、これも日本がですね、拉致問題だけ解決しました、そして日朝関係は改善しましたみたいなことをね、言えるかどうか。まあ日本がね、その交渉を最初したあの時は大事だったと思うんですね。今から考えてもね、拉致問題は確かにある、しかし核問題、核開発がね、どんどん進展していけばですね、それはまさに日本全体のね、問題になってしまうかもしれない。だけどあの頃のね、日本のその、まあその、まあ空気というか世論という観点からすると、この拉致問題が非常に大きなね、衝撃を与えて、そっちの方にが中心課題になってしまったと。あの時がやっぱり今から考えても両方解決する一番いい時期だったのかなというようにも思うんですよ。今でもね、じくじたるものは持ってますよ。そう調査したって簡単なことじゃないんですよ。形は作ったけどね、中身があるかどうか、これはまた別問題なんですよね。日本の方はそういうふうに期待しますよ、ね、調査する、形作りました、そしたらその先にですね、実質的なものがあるんだという、そういうふうに期待するかもしれんけど、しかし北朝鮮の方はもうないというふうに言ってるわけですからね、そこに大きなね、ギャップがあるんですよ。まあ今その拉致っていうことはね、日本としてはあるですよ。しかしながら核問題というのもね、これも無視できないっていうかね、より大きな問題に、まあ、なっちゃったんですね。今や米国も脅かさんとするぐらいのね、形になってしまった。2002年3年の頃とはもう桁違いになってるわけですよね。そういう意味で
緊迫感がもう本当に増しちゃったわけですよ。まあ、あの今の、 あの政策に影響するからこれ以上言わないけどね、うん